今週の出雲ラボは ESP32 カムに台車を取り付けてついに動くようになりました。やっとカメラローバーの完成です。今週は台車と ESP32 の接続の様子や実際に動いているところを紹介します。ローバー視点の映像を見ながらのリモコン操作、これがとっても楽しい。ぜひ最後まで見ていってください。こんにちはったらこんにちは。出雲です。やっとできました。ESP32 自動カメラであるところのカメラローバーです。前からやってみたかったのですが、そこそこ難易度高くて諦めてたんですよ。でも、ここのところの AI の急速な進化でそれが可能になりました。面倒なプログラミング部分はほとんどジェミニ CLI がやってくれたので、僕がやったのはシンプルなハードの組み立てだけ。組み立て方は後で紹介するとして、ともかく動いているところを見てください。では、ウェブローバー起動。カメラウェブサーバーメニューからストリーミングをスタートさせます。いらないメニューは消していって、ワードを押してデューティーを上げていくと、ローバーが動き始めます。レフトボタンで左旋回。超深地旋回だとターンが速すぎたので、深地旋回させてます。ベッドの下を探検してみましょう。真っ暗です。ちょっと面倒ですが、メニューを開いて、COB ライトをオンさせます。明るくなりましたね。前進させましょう。ライトをつけつつモーターを回すと画面にノイズが、ホラー映画みたいです。電源が揺れるついみたいで対策も考えてます。戻ります。お尻がぶつかりました。ちょっと前進。ぐるっと回って、ちょっと速度を調整。カメラの方へ向かいましょう。おっと。カメラがかわいそうなのでライトは消しましょうね。そろそろ前進して、戻ってきました。結構面白くないですか？さて次は材料とかその他資料をご覧ください。ところでこの資料、ジェミニに読ませてナレーションを考えてもらったんですが、つかみで、突然ですがこのセリフご存知ですか？こいつ動くぞって提案されました。僕としては、こいつ動くぞをジェミニが知っていたことにびっくりです。若い方はご存知ないかもしれませんが、某国民的ロボットアニメの最初のシリーズの第1話の主人公のセリフなんですよ。これ、1979年らしいですよ。もう45年前なんですね。まあ、それはそれとして、今回のロバの材料から紹介していきます。何はともあれ ESP32 です。これはカメラ付き。もろもろついてこの値段は結構良心的。今回の駆動系はこれ。モーターホイールキット。もうちょっと原則費が高いとよかったんですが、お安いので我慢です。ボールキャスター。本体のお尻につけてます。同じものが Amazon で見つからなかったので、これは同等品。電池ボックス。僕がよく使ってるやつ。スイッチがついてるのがおすすめ。セリアの COB ライト。これを分解して COB の基板を取り出します。この部分は別動画になっているので、よかったら概要欄からご覧ください。
その他の材料になります。フレームになる木の板、ダイソーで買いました。配線のケーブル少々、色はお好みで。10mm 角の棒がちょっと、これもダイソー。ESP30 に載せるユニバーサル基板。コンデンサも少々。ESP30 にボードを挿すピンソケット。こんなところですかね。だいたい Amazon とダイソーで手に入ります。回路図がこちら。コンデンサがたくさんついてます。でもまだちょっと足りないぐらいですね。EDLC でもつけようかな。出来上がりがこんな感じ。どことなくゲームに出てくるローバーっぽいですよね。ですよね。カメラウェブサーバーの操作画面がこちら。こっち側で COB のオンオフと明るさ。ここで映像の送信をスイッチします。ローバーの操作画面がこちら。方向キーと速度のスライダー。これは左右のモーターの速度がちょっとずれるので調整用のスライダー。正直調整は難しいです。工夫の余地あり。プログラムはですね、ここに置いてありますので丸ごと落として使ってください。この動画と同じものができるはずです。概要欄にもアドレスが書いてあります。関連動画が2つ。さっきの COB の分解の様子を紹介したのがこれ。いや、これが100円で買えるとか、本当にどうなってるんだか。こちらの動画では、ウェブサーバーのメニューと台車の制作過程を紹介しています。よかったら見てください。では、ここから制作過程を見ていきましょう。まずは台車の組み立て。ここは以前の動画でも紹介しているのですが、おさらいです。基本的には両面テープで留めてホットボンドで固定しました。モータードライバーもホットボンドで留めてます。ESP32 のボードの必要部分にだけソケットをつけます。ソケットはなるべく少ない方が付け外しが楽で良いです。ユニバーサル基板にハンダ付け。中央付近にグランドプレーンを銅シールで作ります。抵抗とかの足を取っといたピンでグランド端子をつなげます。VDD とグラウンドを配線して、モータードライバー用のピンソケットをつけて GPIO ピンの配線を開始。配線を続けていきます。GPIO を配線した後は COB をドライブする NMOS を貼り付けます。ソースはグラウンドとつないで、ゲートは GPIO2 に接続。COB 基板はボンドで固定したんですが弱かったので後でレジンで固めました。次に電池ボックスからピンソケットに配線。10mm の角棒に木工用ボンドを塗って本体に貼り付けて、乾いたらユニバーサル基板をネジ止め。電池ボックスはベルクロのテープで本体に固定します。絵がないのですがこの後コンデンサとか追加してます。これで工作はだいたい完了。出来上がりを見てみましょう。ESP32 はフロントに立てて、電池ボックスが後ろ、裏にはボールキャスター、モータードライバーは中央です。ちょっとお尻が重たくて前輪のグリップ弱いです。動かしてみましょう。前進して左旋回、位置調整して今度は右旋回。カメラの前に移動。
ちょっと行き過ぎ。COB もちゃんとつきました。大丈夫ですね。というわけで、割と簡単にカメラローバーが実現できました。ラジコンからの映像を見ながら操縦ってなんかワクワクしますよね。昔からやってみたかったんですが、AI のおかげでようやく実現できました。AI 様々です。見ていただいたようにハードは比較的簡単。プログラムはね、ニットの方から落としてきてもらえればそのまま使えると思います。興味のある方はぜひチャレンジしてみてください。もうちょっとメニューとかノイズ対策とかやろうと思うので、うまくいったら紹介しますね。ではここまでご視聴ありがとうございました。よかったらね、高評価とかチャンネル登録よろしくお願いします。最近登録者数がじわじわ減ってて込み気味なのです。ぜひよろしくです。ではでは、また次の動画でお会いしましょう。